6分でわかる姉川の戦い。6、織田軍 vs 浅井軍は途中まで浅井軍優勢で進みました。しかし姉川は渡河する場所が限られていたため、浅井軍は織田軍に態勢を整える時間を与えてしまいました。態勢を整えた織田軍の一部が東側に移動し、浅井軍の側面を攻撃。側面から攻撃を受けた浅井軍の勢いはここで弱まります。数で劣る浅井軍は織田軍に蹴散らされていきます。また横山城からの援軍が来ることで数の劣りに拍車がかかります。これ以上の戦いは不利になると悟った浅井長政は撤退を開始。こうして姉川の戦いは織田徳川軍の勝利で幕を閉じました。その後包囲していた横山城は攻略し、そこには木下秀吉が配置されました。